んですよ。あ、はい。まあ、あの思ったより緩んだって驚きました。うん、驚きました。はい。で、これが何かに活かせれば、はい、1万5000円は安いかな。安いかな、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ゆうさん、お願いします。はい、あの、本当に面白いんですぐ使いたいと思ってます。なんとかっていう。社団法人も使えそうな気がします。ああ、いいですね。はい。これは結構使えます。これ誰でも、まあ、武術やってる人だったら、割と誰でも使える、もうすでに使えるような。早川さんにちょっと教えなきゃいけないな。早川さんにもちょっと教えたかな、多分。あ、本当？うん、大丈夫です。はい、OK です。はい。つながるともなんか、とても気持ちがよくって。うん。すごく感動しました。ちょっとやってる側も緩みますもんね。そうですね。すごく面白いですね。ありがとうございます。はい、私もあのつながるってすごいなんか自分一人じゃないこう豊かさとかなんか美しいなと思ってすごい幸せでした。ありがとうございます。すごい楽しい講座でした。ありがとうございました。ありがとうございます。みんなどっちかつながれてどっちかです。同じくですけれど、最後になんか自分で掴めたものがあったような気がしてます。おお。はい、ありがとうございました。大体こういうのって私ダメなんですけど、なんか予想外にあの すんなりできたことがとても嬉しいです。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい。あのまあつながるっていうのは、まあ、自分とのつながりだけじゃなくて、自分とこうみんなとこう触れ合ってつながるとこう、まあ、力がもうどんどん増すっていうのをこう体で感じた3時間でしたって。ありがとうございます。はい。なんかつながる感覚が徐々にこう芽生えていくと、体だけじゃなくてなんか心もなんか緩んだ気がしてすごく楽しかったです。はい、ありがとうございました。さっき先生とあのモデルさんがあのこうぐるぐるって回ってるあのこう共振してこうくるくる回るのが後ろで見てた自分がずっと回り続けたのがすごい衝撃的で、ちょっとこの感覚をあの大事に持ち帰ろうと思います。ありがとうございます。初めての感覚でこうなんか皆さんとこう一緒のことをやってこう共鳴していくうちなんかこう気持ちも明るく楽しくなってきたので、あのすごく楽しく受けさせていただきました。ありがとうございます。まあ、走ってる中で疲れが出にくくなってきたのが、うん、まあ、体がつながり出したのかなっていうのが、ああもう普段から素晴らしい、うん、一番、まあ、主義を学べたのもそうなんですけど、うん、なんか自分が良くなってたの答えが出てきたかなと思ったので、はい、ありがとうございます。まあ、こっちもあの緩んで結局あの緩むっていうのがなんか赤ちゃんみたいに全部柔らかくなってね、筋肉か脂肪かなんか分からないし、どれがどこが大腸筋かも分からないぐらいになったら、今日おっしゃったような聴力が全体で安定するのかなという感じは分かりやすくなってきました。背中痛いんですけどね、首痛いですけどそういうところです。ありがとうございます。顔隠してほしい人いないですか？大丈夫ですか？大丈夫？顔？はい。顔隠します。じゃあ、はい。OK です。ありがとうございます。今日はありがとうございます。あ、こっちだった。ありがとうございます。ありがとうございます。楽しかったです。